皆さんこんにちは、管理栄養士の長吉美音子です。今日の即決バランスクッキングは特別編をお送りします。実はこの間少しだけ夏休みをいただいて、一人ディズニーシーデビューをしてきました。で、一人ディズニーは一旦置いといて、実は SNS インスタグラムの方でおすすめの美味しいお店をご紹介することが何回かあったんですけれども、もっとおすすめのお店を知りたいよというリクエストをいただいておりました。ディズニーの中にはすごく美味しいパークフードがたくさんあるので、今日は私が食べ歩きをしてきたおすすめパークフードなどをご紹介していきたいと思います。そして今のご時世ですね、ディズニーに行きたくてもなかなか行きづらいとか、抽選が当たらないとかいう方もいらっしゃるかと思いますので、ディズニーの様子も一緒にお届けできたらなと思っています。拙い動画ですけれども、最後までご覧いただいて少しでもディズニーの気分を味わっていただけたら嬉しいなと思います。それでは今日の動画スタートします。The next departure from track number 2 will be the 937. The doors on the left will now close.ディズニーシー到着です。開園10分前、2、30人ぐらい並んでいる感じです。無事に入園できたので、ここでエントリー受付をしていきます。エントリー受付度は、一言で言うと人気のショーだったりとか、アトラクション、それからミッキーさんなどのグリーティングに行くための抽選のようなものです。この日はビッグバンドビートが対象だったので、願いを込めて抽選をしていきます。この結果によって当日のプランが違うので、アプリを使って入ったらすぐにね、やっておくといいかなと思います。ではこの選択を選んで抽選します。残念。はい、ちょっとエントリー受付に落ちてテンション低めですが、まず人気のアトラクションのソアリンに乗って、そしてショーを見て、それから美味しいものを食べるというプランで今日は行きたいと思います。ちなみにソアリンに乗るにはスタンバイパスがこの日は必要でした。私は朝一でスタンバイパスを取得して、10時半から列に並べるパスでしたので、このままソアリンに向かいたいと思います。
東京ディズニーシーの旅、どうぞお楽しみください。美しい南ヨーロッパの街並みが心に残るロマンティックな港町です。それでは今日はここロストリバークックハウスでランチをいただきたいと思います。こちらでいただくのはスパイシースモークチキンレッグとスパークリングタピオカティーです。この2つをいただきます。スパークリングタピオカティーはマンゴー味なんですけれども、ゼリー状のものが中に入っていて結構爽やかな印象のドリンクでした。炭酸もそこまで強くなくて、タピオカの量もすごいたくさん入っているってわけではないので、暑い夏でもごくごく飲めるおすすめのドリンクだと思います。甘さは少し甘めなのでディズニーの休憩にもぴったりだと思います。そしてメインのスパイシースモークチキンレッグは本当にボリュームがあって食べ応えがあります。鶏のもも肉1本食べるぐらいなので結構お腹にたまります。そしてスパイシーとあるんですけれども、そこまで辛いわけでもなく、どっちかというとスモークの香りが印象的でした。なんといってもとっても柔らかくてジューシーなので、あっという間に1本美味しくいただくことができます。とってもおすすめのグルメです。お腹が満たされたので探検をしてミッキーに会いに行きたいと思います。続いてこちらのエクスペディションイートでまたグルメをいただきます。いただくのはこちらユカタンソーセージドッグです。こちらはジューシーなソーセージをかなりハードなパンで巻いたスナックになっています。
長さも結構あってボリュームがあるので、ディズニーの間の食べ歩きにはとってもおすすめです。パンの部分がかなり硬いんですけれども、ソーセージに塩味とそれからジューシーさがあるので、とっても美味しくいただくことができます。とっても美味しいソーセージドッグなんですが、こちらのお店10時半から1時半までと営業時間がとっても短くなっていますので、注意してください。ディズニーの食べ歩きの旅、まだまだ続くのですが、動画が長くなってきましたので、今日はここまでということにしたいと思います。後半部分も美味しいディズニーグルメを紹介していきたいと思いますので、ぜひお楽しみに。最後までご覧いただきありがとうございました。この動画がいいなと思ったら、ぜひグッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。